なんだっけ、あ、なんだっけ、タイトルコールラーメンの。だっけ、なんだっけ、忘れちゃった。まあいいや。な、はい。玉木です。ラーメン、in 仙台やろうとして、私が日本で一番好きなラーメン屋に来ようと思ったら、月曜定休日みたいな、来てみたら、休みだったっていう、大ショックだよ。大ショック大ショック。ちなみにそこは水沢屋なんだけどね。水沢屋さんがお休みで、って思って、じゃあ仙台ならではのどこだろうって思って、仙台っ子ラーメン検索したら、水沢屋の150メートルくらい先にあった。超ご近所って。めちゃくちゃご近所にあったっていうことで、仙台っ子ラーメン行ってきまーす。はい、メニューです。仙台っ子ラーメン690円。で、ラーメン注文するとライス一杯無料です。太麺、細麺選べるけど、店員さんに おすすめはって聞いたら、ほとんどの人が太麺選びますよっていうことで、太麺にしました。その他、ネギラーメン、チャーシュー麺、海苔ラーメンとかもありますよ。で、お子様セットとランチセットがあったから、これにしようと思います。これで家族全員いけるかな。なんかね、仙台辛味噌ラーメン的なのがあった記憶があるんだけど、違うラーメン屋なのかな。私の記憶はどこ行ったんだ。じゃーん、来ました。仙台っ子ラーメンです。なんかさ、ファーストインプレッション、あれ、こんなんだったっけみたいな。で、チャーシュー、ネギ、ほうれん草、海苔が乗ってますね。で、これはお子様セットでございます。完全に家系ラーメンじゃん、みたいな。私は何を、どんな記憶でいたんだろうみたいな。そんな印象。では、いざ実食でございます。いただきます。麺は太いね。うん、太麺、細麺のうち、太麺選んだから、このくらい太い。で、中太ストレートっていうのでいいのかな？はい。完全家系だわ。豚骨醤油こってりっていう感じ。コラーゲン、トロトロみたいな家系だね。私はきっとどっか他の、なんか仙台系の味噌のラーメン屋と仙台っ子ラーメンのイメージが、いつか完全になんかどっかで入れ替わっちゃった模様です。本当に家系ですね。もう家系っていう、まあ、それ以外の説明は不要かもしれないくらい家系の味。海苔ね。海苔はこうさっぱりしていいわよね。こう浸して、皆さん海苔どうする派ですか？浸して柔らかくする派ですか？それともそのままバリバリいく派ですか？私はちょっと浸して柔らかくする派ですね。隣で息子と娘が母ちゃん取ってんなみたいな感じで両方からの視線を感じております。娘、なんで私取るの？みたいな言ってる。息子、あ、自分取られてる。うほほほほ、嬉しい。取られてる、取られてる。気づいちゃった。娘、今、下の歯が2本抜けてるね。大喜びでございます。はい、ラスト、スープを飲んで、ごちそうさまでした。はい、美味しい家系でした。仙台にいっぱいあるチェーン店です。ぜひ。はい、食べてきました。こんなにこってりしてたっけっていうぐらいこってりしてた。本当、なんか家系って感じ。豚骨の感じだった。豚骨醤油。豚骨醤油だったね。今ね、食べたね。はい、お腹いっぱいになりました。仙台っ子ラーメン、仙台のチェーン店です。なんだろうね、これ何に例えればいいんだろうね。北陸の八番ラーメン的な存在かな。八番ラーメン知らないか。では、さよならー。